こうか。こっち、もう炊きて、はい、しんどく怖いね。このぐらいの速さで。限界やわ。陶芸家としてかなりユニークな経歴をお持ちと聞いてるんですが、きっかけはどういうことで陶芸に興味持たれたんでしょうか。まあ、その自分自身焼き物やるとなんやるとは全く思ってなくって、ぶらっとこう旅行して旅先がたまたま萩やったんですね。で萩にその萩焼きがあることすら知らなかった人間なんで、まあ泊まった民宿のおばちゃんがその焼き物好きで見に行った面白いよってことから見に行って。何歳ぐらいの時ですか。22ですね。22の時、大学卒業してから。じゃあそれがもうなんていうか焼き物を意識した最初っていうか、もうそれが始まりなんです。そのまま弟子入りしてしまった。あ、そこにですか。ええ。で萩で、しばらくいて、それでまあ萩にいる時に焼き物自体がほんまに好きになったみたいで、それからもう独立というか独学で自分でやっていこうという、奈良の教育大なんかのね、はい、研究生という形でもね、ちょうど出会った時がそれで、ね、そのしばらく経ってからここの場所を見つけて、で自分で作ったというか、う、はい、釜自体もね、やったということ で、 うで、もうじゃあもう30年、もう30で釜持てんかったらやめたって思ってたから、あーはーはー、だから34年ですよね。そんなになる、ね、
あれがもう広がってきて炎が倒れてきたやろ、引っ張られてるってことやからもうくべてる。私の釜自体は五昼夜半から六昼夜を費やすんです。ほうほう。で、その普通よくおっしゃるのはある程度温度を上げてそのままこう維持して引っ張るっておっしゃる方多いんですけど、うん、僕は最後の一瞬まで上げることを考えて炊くんです。で、上げることによってやっぱり非常に明るい色も出るし自然釉もその温度が上がれば流れが速くなるんです。だから自然釉の流れ自体も非常にこうすっきりした流れになるし発色はやっぱり全然違います。
新しいのある？新しいかまつしください。はい、ポンポンと叩きながら、うん、そうそう、いや、奇数点でもいい、ポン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 って叩いて、ゆっくり、はい、そうそうそう、隙間全部、え、大丈夫？はい、終わりました、終わりました。まあ、今の見てわかると思うけど、大成功ってなんだ。今後のどういう方向なのか、何かこう、どう希望というのか。僕は焼き物やりだした時もそうなんですけど、最後も自分で決めたくないんです。なるほど、流れになっていきたい。じゃあまあ自然体で、そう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 、だから今後ひょっとしたら、うん、それこそあの茶道具ばっかり作る作家になるかもわかんないです。そういう時代も来る可能性はありますよね。別に面白そうと思えばそっちへなんぼでもなびいていく。だから自分ではあんまり考えてない。やっぱりこう作りたいものを作ってる時が一番楽しいし、自分らしさが出る。でまあ自分で作った灰で飲んだ時にあうまっと思うのが最高ですよ、やっぱり。なるほど、はい、おー、ええ日だ、すごい綺麗よ、また一枚出てきた。これすごいと思う。すごいもん。ほら、オカリナ。すごいよ。なんかそれも綺麗。和食むちゃくちゃいいやんか。それいいね。